iPhone の iMovie で編集した時にカットとカットの間に切り替わりのエフェクトという切り返しのものが入ります。エフェクトをかけた時にやはり効果音が入りますので、その消し方を今日はお伝えしたいと思います。